まさかのバトル展開でしたね。はい、こんにちは、遠山徹です。まあ、新規視点として日暮の感想、今回第14話やっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。まあ、考察とかを一応多少なりともしていたもの的には、ちょっと期待していたものとはなんか違うものが出てきて、まあ、かなり戸惑ってる感じではあるんですけども、まあ、せっかくなんで共有していけたらいいかなというふうに思っています。いやー、自分はね、その日暮という作品のそのまとめ方みたいなのを今まで結局見たことはなかったので、はい。まあこれがお祭り騒ぎの大乱闘をやって、まあ最後に種明かしして終わるというのはこう様式美なのかなというふうに思わなくはないんですが、ともあれ結構ね、びっくりしてますね。まさか日暮というのが、こういうものだとは思わなかったので、はい。まさにこう皆さんにね、してやられましたね。はい。ではちょっとね、追っていきたいなというふうに思います。まあ、その今回の話としてはですね、ストーリーは、まあ、猫魂編からそのどうつながるのかなと思ってはいたんだけど、意外や意外、そのまま撃ち殺されてしまう展開で進んでしまいましたね。はい。何かこう隠されてる要素があって、それの回収とか、種明かし部分っていうところというよりは、真っ当に里子が理科を追い込んでいく展開になっていました。はい。ちょっとこれによってはその卒っていう作品の卒によって書かれた、言ったら鬼明かし編からたたり明かし編までのなんか意味付けみたいなものがちょっと今はね、わからないんですけど、まあまた終わってから考えてもいいのかなと思ったりはしていますが、まあ里子がどんどん理科を追い詰めていく、そういう展開にはなっています。はい。今まで出てきたいろんな場所をですね、追いかけていきながら、ただ、明らかにその今まで来たのとは違うかけらであることもね、示唆されていますので、はい。どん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 新しいかけらに行きながら、理科のことをもう直接、追い詰めていく里子が書かれたと思いました。で、これがまあ言ったら最初はすごいホラー的にも書いてるんですよね。えげつないスプラッタ的にも書かれてるんですけど、だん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 こう、つまり里子が何を考えて行動してるのかを理科が徐々にこう分かっていくわけですね。で、理解していくところからだんだんこうファイティングポーズを取り出して、で、親代様のこのかけらからはですね、理科も自分の思いをぶつけながら反撃しだすというね、そういう展開になりました。ここがまあ言ったらホラースプラッタ系のその演出からバトル要素の演出に変わっていくところですよね。で、そんな中、まあ一方的に里子が自分の思いを言っていたのを理科も自分の思いを話し出すという、そういう構成になっていました。で、まあ、それぞれの、武器を持ってね、まあ、血みどろの戦いを、繰り広げるとね、バッター・サトコの伏線はあったんですけど、新規的には、その、リカちゃんがナタを持つイメージはなかったんですけどね、ナタリカ的な感じでね、やっていました。ちなみにナタリカって、その、今やってるアニメで言うと、まあ、今期のアニメで言うと、カタリナのアナグラムですよね。はい。全然関係ないんですが。そんな感じでですね、まあ、最終的に鬼狩りの竜王が出てきて、まあまあ、そのまま力と力のぶつかり合いみたいなね、展開になりまして、完全にこれは本当になんか自分が言っていたようにバトル展開、的な感じで、まあ、その辺を丸く収めるのかなというところですね。はい。すなわち、まあ、鬼狩りの竜王とか神様とかの要素をまとめて、とりあえず卒は幕を引くのかなというように、思われます。理科がどういう答えを出すのかというところで、続きに、なりました。はい。まあ自分は結構卒に入ってからは、まあのんびり追っていけばいいかなと、考察的な部分はなんかその必要性が出てきたらやればいいかなみたいな感じでね、のんびり追いかけていましたので、まあ戸惑いは結構ね、ありつつもですね、なんか自分がそのここイラストも描いたんですけど、猫魂編の時に描いたそのスーパーひなみじんとして覚醒した里子を描いてたんですけど、まさにか本当にスーパーひなみじんとして覚醒する展開になるとはね、思わなかったんでね、いやこれが日暮っていうことなんですね、本当にわからないんですけど、はい。まあやっていこうと思います。まあそんな感じで、全体感想としては、まあそののんびり追いかけよう路線として、でこの2人の物語として、完結しそうですよね。はい。この2人の思いがぶつかり合ってどっちに向かっていくかというところ、ね、だからまあそうやって振り返ると新規の
アニメ、ゴーソツっていうのはあまり他のキャラクターの掘り下げがなされなくて、まあレナぐらいですかね。ケイチに関してもあまり掘り下げられなかったっていうところで、ケイチはやっぱりあくまでも導入で、まあ言ったら表側のリカちゃんと裏側のサトコっていうところがゴーとソツで反転して、それぞれの視点での掘り下げ、ね、だからまあ明らかに関係ないコマでありそうな鉄平、まあ個人的には浮いてるかなと思ってたんですけど、まあ2人の物語やったというふうに考えるなら鉄平も大事なピースだったのかなというふうには思われます。はい、そんな感じで、まあ、このまま2人の物語として、完結しそうな、そんな感じがありますよね。はい、でまあエウア周りに関してはなんか他の作品に対するアピール感が強かったので自分はそんなに触れられないのかなと思いました。まああくまでもその卒までかけて書かれたものっていうのはリカの思いとサトコの思いがぶつかり合うというところ、実際この炎の炎舞のところから炎が燃え上がって相手に対する気持ちをぶつけ合う流れとかですね、その明らかに他に人間がいてもおかしくないような、場所で二人っきりで戦う感じになるわけですよ。こっからね殴り合う場面に関しては。だから本当に他のキャラクターというよりは、まあ、それぞれが、向き合って戦うという、形作りがしてあると思いました。で、まあ、バトル的なところはですね本当にバトル展開だったんですよ。だからここのホラー的なスプラッタ的なところからバトルに対する切り替えはすごくうまかったですね、演出としては。まあ、考察税的には若干こうもっと描いてほしいものはいっぱいあったんですけど、まあこれが日暮らしと言われたらなるほどそうなのかと、思わなくはないところです。まあ日暮らしというかこれが日暮らし豪卒と言われたらまあねそういうとこなのかなと思いました。月がでかいですよね、すごいね。ここでのバトルシーンもすごいなんか動きが面白かったですね。なんかジブリ感があったんですよ。特にその勢いがあるから屋根から落ちないように勢いをこうね殺さんように大回りしながらそのバットで反撃していくサトコの動きがねすごいなんかジブリ感があってね、なんか別に悪口とかじゃなくて褒め言葉としてそのバトルの描写として、臨場感があってよかったですね。あとまあ僕アクションとかはバトルとかそんなにこだわらないんですけど、なんかこういうそのレナのね宝物探しの場所である、まあゴミ捨て場のところで、まあリカちゃんがぶっ飛ばされてその冷蔵庫の中に入って、で冷蔵庫がの蓋が閉まってそのままね落ちていって、で冷蔵庫の蓋からパカッと出てくるこの感じ、なんかすごくバトルものでありそうですよね。はい、なんか制作者側のこだわりを、感じました。で、まあ、後半その鬼狩りの竜王で覚醒してからは本当になんか、まあ、自分の世代で言ったらドラゴンボールみたいな、感じで展開されていたなと、そんな感じの印象ではありますね。はい、いやまさかね、こう来るとは思わなかったんでね、結構ね戸惑ってはいますね。あと世界観の部分で言うと、その鬼狩りの竜王が手に入ってからはリカもサトコも死んでないのにかけらの世界を移動してるみたいなね、そういう描写が生まれてきました。はい、多分どちらかが死ん、それまではそこまではつまり、リカちゃんが最終的にそのサトコに殺されますよ、殺されましたよというね、そういう話として終わっていたんだと思うんですよね。はい、場面場面変わってくるんだけど、最終的にはサトコがリカちゃんを殺すという流れだったと思うんですね。だからこの法の演武のところも多分最終的にはサトコがリカちゃんを殺すところで、落ち着いてはいたんでしょう。屋根の上で戦ってるシーンもね、そういう落としどころとして良かったんだと思います。ただ鬼狩りの竜王が出てからはですね、演出としてではなくて本当に、かけらの世界をですねこう点々と言ってる感じで、やっていましたね。まあ、鬼狩りの竜王の力で覚醒した時に、それぞれがですね、まあ、かけらの世界をこう行ったり来たりできるような、移動能力みたいなのが、備わったのか、それとも2人の舞台っていうものをなんかエウアが欠けているのか、そういうところでですね、なんかそのあたりの世界観として、作られていましたので、やっぱりこの辺はそのエウアがの力で作られたその作り物の世界観が、ありますよね。もしかしたらこう世界が、なんかいろいろおかしいっていうところが示唆された、この世界がなんかすごくファンタジー的というか作り物的な、部分を感じれるのはそういった風にエウアが見せていたのかなっていうところの示唆なのかもしれませんね。はい、
まあ、この辺もねはっきり示されたわけじゃないんで、どうしようもなかったんですけど、でまあ神要素としての落としどころが一つのポイントにはなってくるのかなというふうに思いました。はい、まあエウアの満足、羽生のエウア打倒のあたり、まあ、羽生が何かの奇跡をエウアに見せてエウアを納得させるっていう流れなのかはちょっとわからないんですけど、神様要素に関してはもうだいぶなんか新規視点で言うとまあなんかボケーと見るしかできないかな的な感じにはなってるので、この辺はまあその今卒の終わりにこの2人がどっかに去っていく流れなのかなと思ったりはしていますね。でですね、そういう意味ではその今回からわからない要素に関してはまあ保管していく、その次回作とか関連作品で保管していく流れになるのかなというふうには思いましたね。卒ではまあ完全にはいろいろ不明点は示されないのかなというふうに思いました。どうなんでしょうね。それこそ日暮らしという作品をまあ初めてなので、そこの締め方としてどういうねあの作り込みがされてるのかっていう経験がないんでね、まだちょっとよくわからない感じではありますね。はい、まあそれは次回最終回見たらわかるかと思います。で、じゃあまあ見ておくところは、今回の話で見ておくところって何かって言ったら、まあ理科と里子について考えとけばいいのかなとは、思いましたね。はい、今までいろいろとこう策を使っていた里子が今回はトラップ策を使わなかったわけですよね。でだからこそ理科が対抗できたっていうことなんですが、まあこっから里子はもう実力行使というか直接的なね、力によってまあ理科を蹂躙していくという形にはなっています。で理科に対する執着っていう意味ではこの理科ちゃんがやっぱり大事みたいに見えてきますよね。はい、それに対してまあ理科も応戦するという流れになってですね、自分的には良かったセリフとしてはその口調がいつものバカみたいな喋り方はとか猫かぶりはどうしたんだみたいなことを言った時に、理科がそのどっちも自分よっていうことを言って、両方自分よってね、あんたもわかるでしょうって言っていたので、すなわちまあこの理科ちゃんが言っていたことっていうのは、里子もその赤目とその普通の里子っていうんですか、に分かれて片方が死んだみたいに見えていて、なんか自分はその時はなんか片方その赤目の方に罪を押し付けて終わらせるのはなんか違う感じがするねみたいなことを言ってたんですけど、そういう意味で言うとなんかどっちも本当の里子であって、本当のかどうかはまあちょっと置いといて、どっちも里子であって、罪をこうねどっちに押し付けて終わらせるという形にはしないんだなっていうところはちょっと良、かったですね。でどういう答え出すかは分からないんですけど、結局理科も里子もお互い相手に対してすごくこだわってて、で、結果的に里子はその赤目と別れた時にこの道は間違ってるしやめたいという思いがの方が勝っちゃってるんですよね。だから最後まで引かなかったのはリカちゃんの方で、もう終わらせて2人で死ぬかって言われたら、そんなことするなら全てを巻き戻した方がとかやり直した方がマシみたいなのが、これはなんか最終回への布石っぽく的にも見えるんですけど、最終的にこう折れなかったリカちゃんに対して、まあ、里子がちょっと納得したようなね、顔になりましたので、この2人がというかまあリカがどういう結論を見出すのかっていうのを見ていけばいいのかなと、そんな感じのことを思いました。でここまでやっぱ書かれたところで言うと、2人ともすごい子供なわけですよ。子供として書かれたわけですね。はい、キャラクターの成長によって何かができるようになるとか、なんか一人前になってこう変わりましたとかそういうんじゃなくて、2人とも子供として、まあ書かれた2人になっていて、でそんな中葛藤していた里子が、まあ、リカから何かをね悟るというかね、いう要素ですね。まあ誰かにブレーキをかけて欲しかったっていうのはねもちろんあると思うんですが、そこからどういう答えを出せるのか、でこれはなんていうかどういう答えを出すのが賢いのかというよりは、どちらも子供なので多分合理的じゃない答えが出せるんじゃないかなと思っていますので、最終回でまあ2人がどういうふうに進んでいくのか、なんか両方依存してるからこそまあそれぞれが別の道を行くっていうのも一つだと思うし、2人でまあ何かね今までとは違う方向性を見出すことができるっていうのもまた手段だとは思いますので、まあ2人の2人らしい
合理的じゃない結論を出してくれたらいいのかなというふうには思いました。はい、まあ新規試験として、ね、話せるところはそれぐらいかなというふうには思います。はい、ちょっとね考察的なのはね自分はよくわからないので、まあ、卒に入ってからはね考察的なのはあんまりしてないんですけどね。ただまあ一応拾えそうなところは拾っていこうかなというふうには思います。はい、まあとはいえやっぱりね羽生周りとかはその新規視点としてはこの世界観周り神様周りとかはちょっと新規としてはほぼ触れられないところにはなっていますが、まあ見れるところからちょっと見ていくと、今回で言ってみるとですね、まあ水遊びしてた時のお弁当箱ですかね。はい、これって猫だまし編にあったその河原で遊んでるシーンとの差異っていうのが結構あって、でその中の一つがシオンさんが、いないことですね。はい、シオンさんがいないことっていうのと、それからですね、これねあのお弁当が用意されてるんですよ。でお弁当はこれまた血をね、被るためにねお弁当さん用意されてかわいそうだったんですが、このお弁当と、敷物って、皆さんよくご存知のあれですよね。日暮らし号の1話に出てきたお弁当と敷物ですよね。完全にこれ具材全く同じなんですよ。これ号の1話ででこれ今回出てきた卒のやつがこれですね。はい、唐揚げ串きゅうりと多分チーズ、でうさぎさんりんごみかん、フルーツ盛り、トマトで、この肉巻きのやつとかも完全に同じなんですよね。はい、そんなわけでレナが頑張って作ってくれたそのピクニックセットであるというね、そういうことがわかります。でなんかこの辺のバランスも自分結構好きで、今回そのシオンさんいなかったっていうのは猫だましのかけらに巻き戻ったんじゃなくて新しいかけらだよっていうことの説明だと思うんですが、それはそれとして置いといてですね、結構レナがそのお料理をアピールするというか頑張ってお料理をアピールしてるかけらにおいてのそのそれぞれの位置関係、特にケイチの人間関係が絶妙にあって、ミオンとそのケイチがちょっといい関係の時ってそのレナさん絶対にこう踏み込まないんですよね。だからそのお料理できるし得意なんだけどミオンがお弁当を届けるための道筋を置いておくっていうね、じゃあ私がするよみたいなことは絶対しないっていうね。で今回も多分ねそのシオンがいるからこそちょっとバランス感覚をその猫だましの時はシオンがいるからこそ、ちょっとレナーのそのポジション取りが変わっていたのかなと、そんな感じのことを思って、多分シオンはミオンを応援する側に回るから位置づけ的にね、だからレナはケイチにそこまで踏み込まない位置づけだったのかなっていうふうに思うと、まあ今回は戸惑うだけのレナさんではあったんですけど、なんとなくそのこういう関係の時はレナがケイチ寄りなんだなと思うと、レナのその位置取りの仕方っていうレナ感っていうんですかレナの解釈の仕方がなんかスタッフ的にはね、こう思われていたというかね、一貫していたっていうところが自分は結構好きでしたね。はい、そんな感じですね。まあちょっとお弁当で、描写は個人的には結構ヒットでしたね。お、これ1話やんってね。あと鬼狩りの竜王とかけら移動に関してなんですけど、まあ鬼狩りの竜王っていうものが出てきてからはですね、それぞれがですね自由にかけらの世界を移動していたというか、まあ一緒にかけらの世界を移動させられていたのかはちょっとねわからないんですけど、ここからの描写に関してはその死んで繰り返すという展開では、なかったようですね。はい、ただ肉体的な損傷はその鬼狩りの竜王の力によって相殺されたのかは分からないんですけど、里子の首の怪我とかはね、治っていましたからね。はい、この辺はちょっとね分からないんですが、ともあれ鬼狩りの竜王はですね、なんかこう体のどこかに忍ばせておける、ようなものやったり、その実体化するときとしてないときみたいなのがあるみたいなんで、多分綿だまし編において鬼狩りの竜王が見えていなかったっていうのはそういうことなのかもしれませんね。条件はわからないんですけど、あとその里子が鬼狩りの竜王をゴミ捨て場に隠しておく描写とかちょっと面白かったですね。これ探してみたらもしかしたらこの取っ手があるようなシーンあるかもしれませんよね。ゴーとか卒とかを、探してみると、はい、見つけた方はね教えていただけると、嬉しいと思います。それからこれもですね聖地巡礼感があってよかったなと思って、
すなわち例えばゴミ捨て場のところとかね、言ったらこう日暮らしを思わせるようなワンシーンワンシーンにそれぞれが移動してですね、で超絶バトルを繰り広げる的な、感じになっていて、言ったらまあ聖地巡礼しながらそこをスーパーパワーでぶっ壊していくっていうね、絵のハッタリ感っていうのは強かったのかなというふうには思いました。ただ新規勢的にはどういう意味合いがあるシーンなのかな、場所なのかなっていうのが分からないところもあったので、まあ、個人的に言うならその過去のその物語を思い出させるようなそのかけらの描写をもうちょっと深めにね、教えてもらえたら、あこれってなんていうか階層に、つまりリカちゃんが見ていた、サトコが見ていたかけらの中に出てきたあのワンシーンのあの場所なんだっていうところがもうちょっと明確に分かったのかなというふうには思ったので、この辺は新規勢的にはなんかもうちょっと、この場所はね、こういう意味合いがあるんだよってね、こういうところをその言ったら旧作のこういうシーンをオマージュしてるんだよっていうところが、分かるような形で作ってくれてると嬉しかったですね。はい。でですね、まあ、作品感としてね、だからこれでいいのかちょっとね個人的にはよくわかんないですね。なんかかなり考察できる要素とかどんでん返しのための布石みたいなのをたくさん感じはするんですけど、まあそれを最終回のまあ2話前になってもその出てこなかったっていうことは、まあその要素に対しての示唆みたいなのは一番最後にちょこっと出して終わるっていう構成なのかはわからないんですけど、まあ日暮らしという作品のプロモーションの仕方としてはなんかちょっともったいなくはあるのかなとは思いましたね。ともあれ、まあどんでん返し要素っていうのがあって、そこをこういろいろさせたいんやったら、多分ゴーのその鉄平会とかその高野山会あたりでその小さなどんでん返し要素っていうのは出しておいたのかなとは思いましたので、はい、そういう意味ではその本編中にはそういった要素を出さないまま、最後に示唆させて終わるという形になるのかもしれませんね。はい、この辺はちょっと自分の、まあ、なんていうか検討から外れてきてですね、なかなか戸惑っている部分だとは思います。はい。まあ、特にこのスーパーバトル展開はね、結構度肝を抜かれましたからね。はい。なんか特にこの高速を解こうとしていた羽生感とか、すごいドラゴンボール感がね、ありまして、力同士がね、ぶつかっていく感じとか、なんかすごい、そのドラゴンボールとかのマッド動画とか作られそうですよね。BGM 乗せて戦っている場面が作られる動画とか、なんかすごいニコニコ動画とかでね、上がってきそうではあるんですけど、自分はなかなかね度肝を、抜かれてしまいましたね。ほんまにってね、あこれが日暮らしだったのか、驚愕ってね、本当にそうかってね、そんな感じでした。でですね、まあ多分その最終回はどうなるのかな問題というか、どういう部分なのかなっていうところは、まあ一応予想してみるのはいいかと思うんですが、やっぱり神同士のやり取りっていうのは決着させてほしいですよね。なんかエウアとか、まあ羽生が何らかの納得を持って去っていく形は、個人的には取ってほしいかなというふうには思います。で、サトコとリカがどういうふうにね、この先進んでいくのかっていうのを示されれば、それでいいのかなというところですよね。まあどうなんでしょうね。そのそもそもがこのエウアとか羽生によって作られたかけらみたいな世界だとするなら、なんか元の世界っていうものが本来存在してる世界観なのかもちょっとね、現時点では分かりませんので、はい、この辺はちょっとね、待っておこうかと思いまして、ただそういえば大事なのはそういったところというよりは、リカがどうしたいかサトコがどうしたいかっていうのをなんかお互いが埋めていけそうな、まあ、伏線があればいいのかなというふうには思いました。はい。そして言ったら考察要素とか世界の歪み要素っていうんですか、例えばなんかこう世界がちょっとおかしかった描写に関しては、まあ言ったら作られた世界だったから的な、落としどころはできると思うんですけど、まあ演出として明らかにね不思議な点とかね、違和感を感じる部分に関しては、もしかしたらその最後にサトコの記憶が、戻ってフラッシュバックして、なんか最初エウアにあった過去の記憶を思い出して、だから思っていたそのエウアが作った世界だったから変だった部分と、なぜかこうその
いわゆる旧作とかとの違いに近いのかもしれませんが、ちょっと演出として不思議な描写とかがね、噛み合ってないように見えていた部分の示唆みたいなのがされて、終わる可能性は、あるのかなというふうには思いました。まあ、ちょっと新規視点としてはなかなかね、語りづらい部分がありますので、この辺はちょっとね分かりませんが、そんな感じになっていきます。まあ、皆さんのね感想とかも教えていただけると、嬉しいかなというふうに思います。どうなんでしょうね、これが日暮らしなのかどうなのかってね、そんな感じです。ではですね、まあ、いろいろコメントとかをいただいていますので、一旦ちょっとここからですね、前もちょっとやったんですけど、一応旧作を、まあ、無印をね見終えた場合の視点になってですね、話してみようと思いますね。はい。一応こう自分は新規の視点で最後まで行こうとは思ってはいるんですが、ちょっと旧作ちょっとだけ見た半分ね、まだ全部じゃないんですけどね、半分見た視点としてね、話をしてみようかなというふうには思います。というかまあ話をするというか、その視点でまあいろいろ拾っていこうと思いますが、まあ回答と解決を求めるコメントは結構多かったですよね。なんか自分的にははっきりと示されずに、考察できる要素だけ残して終わるのかなというふうには、思ってたんですけど、やっぱりある程度その解決はいいとして回答もある程度欲しいなっていうね、コメントは多かったようですね。はい。ともあれ、まあ、回答というかその考察できるための示唆すら最終回にない可能性もあったりするんでね、なかなかちょっとビクビクしてる部分ではありますね。あと、まあ、結構上位存在大体ポンコツ説みたいな感じのコメントが、ね、あってね、これはある意味そうかもしれませんね。はい。神にとってはそのあんまりいろいろなね諸々のところはどうでもいいように動いているから判断が甘いっていうのはあるかもしれませんね。あと、まあ、漫画が新章に入ったっぽいので、はい、もうこちらでもしかしたらその何かが明かされたりやとか、その見えてなかった部分が描かれたり、ね、それこそ今回リカとサトコの物語として、最終回迎えそうなので、卒はね、そういう意味では、まあ、日暮らしの泣く頃に、ジュンですか、がなんか漫画の方では GO の続きとして始まるみたいなんで、そちらで保管できるのかもしれませんね。個人的にはまあアニメの方である程度こうその考察できる部分も解決というか見せてほしかったかなというふうには思うんですけど、それはちょっと難しいのかもしれませんね。この辺がね、その日暮らし感がまだないんでわからないですよね。その少なくとも回まで見てたらまだ分かったかもしれないんですけど、はい、そう、日暮らしはね、いやいや日暮らしをもう昔から最後の最後の一歩手前にね、最終回一歩手前においてはですね、まあ、とんでも展開があってですね最終回にちょっとその要素がちら見せされて終わるもんなんだよって言われたら、そうなのかってね、思うしかないんですが、まあ、そんな感じで、まあ、最終回まで見守ろうかなというふうには思いました。なんやかんやでね結構楽しませてもらいましたからね。で、まあ、どうやら新規アニメだけを追っていてはわからんもんが多そうだというかね、いうことで旧作視聴もね進められたんで、アニメの方をゆっくりね、マイペースに進めていってるんですけど、これは結構してよかったと思いますね。はい。特に、まあ、これを見た上で剛卒見るとですね、まあ、より一層予想妄想が楽しくなるっていうところで、なんか自分がのんびり感想を出してた頃も考察動画とかが上がってて楽しそうに皆さんされていた気持ちがちょっとね、分かりましたね。はい。そっか、旧作見てると本当に剛卒のね拾えるポイント多いんだなというところが分かりました。であと、まあ前回自分が新規視点での奇跡の解釈の話とかをしたんですけど、まあ、旧作ちゃんと見ている人は、あのフラッシュバック周りのところを中心に奇跡だったんだなっていうところが、わかるんでしょうね。はい。この辺はちょっとね、新規アニメとしてはね、あれが奇跡なのかっていうところは、ピンとこなかった部分にはなっていますので、はい。この辺がスルッといくようには、できているようです。あと、まあ、なんていうか、例えば今回の、その、夜にぶつかり合う描写とかは、まあ、言ったら元ネタリスペクトですよね。はい。言ったら旧作、日暮らしの、まあ、多分、最終回のところのリスペクトなんだなと思うと、まあ、月がでかいんでね、面白いんですけどね。その辺が、こう、わかるっていうのはね、面白いですね。ただ、まあ、これがね、その、
その旧作オマージュというかリスペクターなんやとするとね、いやこれ回を読み進めるの若干怖いんですよね。これ大丈夫？最後日暮らし回の最後の方ちょっとどうなんのってね、かなりそのビクビクしながら見ることになると思いますが、まあね、あの一応見てみたいなと、うん、情報は入れないままでね、初見で楽しんでみたいなと思うんですけどね。いやとはいえなんかいろいろと怖いですよね、この展開ね。いやこういう展開になったら怖いなと思うは思いますね。はい、ともあれね、あの自分は旧作見ててですね、リカちゃんがそのレナのことをナタ女って呼んでる、ところが印象的でね、なんかこうどんな時でもそのレナのことを見てる時にリカちゃん内心でナタ女って呼んでるんじゃねっていうね、ところを考えていたんですけどね、まさかナタを武器に選ぶとはね。やっぱナタってその大のその武器としてかなり有効だったというね、そういう認識だったんでしょうね。はい、日暮らし要素の回収と、言えなくはなさそうですね。はい、まあ新作においてもそのバットとナタで、対峙していた2人っていうのはね書かれていましたので、この辺のオマージュであることはね、察しがつくんだと、思いますが、そんな感じでまあまあ、ある程度はその旧作の方も見ていたからこそ戸惑いは若干半減したのかなと、思ったりはしています。はい、まあともあれそのロジックが埋まっていくみたいなところを旧作ですごく強く感じてはいたので、なんかそういった部分のはめ込み方がなかったのっていう意味では、そのゴーと卒にその分かれていたその構成的な理由っていうのはどういう部分なのかなっていうのはちょっとね、分からなかったですね。はい、またとりあえず旧作をね最後まで見てからまた考え直してみるのもいいのかなというふうに思ってますが、まあまあね、こちらもまたのんびりとやっていこうと思っていますので、お付き合いいただければ嬉しいです。はい、そんなわけでですね、まあ、次回、まあ、どうなんでしょうね、奇跡が起きるのか、何かを待ってるのかっていうのは、分からないんですけど、とりあえずは、まあ、卒で一段落、まあ、神々周りの部分に関しては一段落、するのかなというふうには思いました。個人的にはそこが一段落して、新しい道筋が見えた上で、まあ、なんというか、今まであった、その、エウアによって行われていた不自然な要素は、これで分かったんだけど、それ以外の、なんか違和感要素的なところをサトコとかリカが思い出す感じで、次回作とか関連作品につなげてくるのかなと思ったりはしていますが、はい、まだまだね、新食感というかね、日暮らしに関してはまだまだ、初心者なんでね、まあのんびり、追っていこうかなというふうに思いました。はい、まあ、全然シオンさんが奇跡を届けに来る展開でも個人的にはね、いいんですけど、ね、とりあえず見守っていこうかなというふうには思います。はい、そんなわけでね、今回は終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。遠山徹でした。